中根和田木です。毎日雨ばっかりでね、もう雨が降ってなくても曇りの日が最近多くて、全然写真が撮れてないです。そんなわけでね、ちょっとまあ写真撮り上がってるフィルム2本ほどあるんですけど、もう現像も終わってるんですけど、ちょっとネタ節約しようと思います。でね、神様のような人が一人現れたんで、今回は、紹介動画になっていきます。これね、シオンさんね、今歩いて日本一周をしてるシオンさんがね、カリアのパーキングまでね、持ってきてくれました。贈り物をいただいたんでね、紹介していこうと思います。まだ実は中身しっかり見てないんですよ。しっかり見てるとね、開封動画っていうか紹介動画になっていかないような気がしまして、だから早く見たいんで早く動画作ろうということでね、今日ね、実はライブ終わったとこなんですけど、無理やり紹介してます。そんなわけで、紹介動画、スタートしていきます。それではね、開けていきましょうか。出していきましょうか。これはもうしっかり見たんだけど、まずこれ。これね、こう映るんですがね、防水キットなんですね。これ水深10メートルまで使えると。水深10メートルまで使えるんですな。これほんで、ゴムのね、グリップというか、ストラップというか、これ腕に巻いて使うのかな？よ、こんな感じかな？でね、一番注目されるのがこの中身ですよね。映るんですと、交換できたら最高ですが。これ、かしめてあるんかな？開けたらパーなのか。ネジは打ってない模様。注意、ぶつけないでくださいということです。期限はね、ちょっと切れてるんですけど、全然使えると思うんで、これ使っていこうと思います。ジェットスキーやってるね、友達がいるんでね、ジェットスキーの場面で使えたらいいなぁと今思ってますね。で、レンズですね。これね、フード内蔵のズームレンズ。これ FD になりますかね。FD のね、100、200。F 値はね、5.6 縛りですね。F5.6SC という、FD レンズとしては初期のものになりますね。FL レンズのね、ちょっと、テイストがね、この辺に残っていますが、状態はね、まずまずです。カビが数点あるぐらいでね、十分使えるレンズだと思いますね。色がどうなのかね、この当時のね、FD レンズって言ったらね、カラーバランスをね、合わせているというので、ズームレンズもしっかりカラーバランスが出るのか、ぜひ挑戦してみようと思いますね。はい、ほんで、FTB です。FTB 電源が入るかどうかはわからないらしいんですが、このようにね、スローガバナもしっかりしてますし、ファインダーも綺麗ですね。レンズつけてみましょうか。よっ。これスピゴットが分厚いな、このレンズ。合うわけねえか。最短何メートルだ？ 2.5 メートルか。あ、結構いいぞ、これ。結構いいかも。これ今100ミリか。200ミリ、100、200の 5.6 固定っていうの結構いいんじゃないかな。うん。ちょっと汚れてるんでね、綺麗にしてから使おうと思いますね。FTB、実はもう1台あるんですが、2台並べて使うのもいいかな。でね、真打ちです。はい、まだ開けてないんですね。分かってたんですが、わざと開けずに、今まで我慢してました。よっ。あ、結構いいぞ。
はい。リコーフレックスですね。まあ、モデル4になるのかな、これね。結構ね、有名ですよね。廉価版の、二眼レフカメラになりますが、シャッター速度は多分マックスで200じゃないかな。100？ え、マックスで100なの？マックス100か。遅いな。ちょっと低感度のフィルム買わなきゃいけないね、これはね。これがシャッターだろ。チャージはどこだ？使い方がわかんない。使い方がわかんないぞ。チャージどうやってするんだろうな。あ、これか。おお、わかったわかった。切れてますね。これ珍しいな。これを上に上げてチャージ、下に上げてシャッター切るという。あー、操作感がね、今までね、ミノルタフレックスとかね、ヤシカフレックスとか結構ね、いい二眼レフを使ってて、これ初めてだったんでね、操作感が非常に面白いです。ファインダーが上がってこないぞ。あ、これ面白いな。こう、はははは、は。普通はね、これで上がるんですけどね。これ、ルーペが折りたたんであるんでね。スッとは上がらないという構造になる。最短が これフィートか。いや、フィートじゃねえな。これね、二眼レフはね、ファインダーが逆に動くんでややこしいんですよね。そんなに悪くないね。まあちょっとファインダーは暗いですが、まあ普及版なんでね、これ非常にね、使ってみたかったんですよね。リコーフレックス、どんなものなのかなと。ファインダーの折りたたみ方が非常にややこしいな。いやー、でね、赤モード合わせですね。赤モード合わせです。ん？ん？ん？フィルムどこに入れるんだ？どうやってフィルム入れるんだこれ。おお、どうやってフィルム入れるんだろうね、これね。この下に多分フィルム入れるんだけど、どこから入れるんだ。
なんか動くような気がするが。あ、なるほど。これを外さないとフィルム。ひえー、こんなだったんだ。これを外してフィルムを入れるんですね、これね。結構フィルム装填難しくないこれ。でもレンズの清掃はすごく簡単そう。これが外れるおかげでね。まあレンズ綺麗ですけど。ちょっとバルブやってみようかな。あ、このまま使えますね、これ。ちょっとダメージありますが、全然このまま使えると思います。これバラスターめんどくさいんでね。なぜかというとね、これね、前玉回転式で、その、ビューレンズとテイクレンズがこれ同調しているので、これバラすと結構めんどくさいと思うので、このまま撮ろうと思います。それにしてもフィルム装填めんどくさいな、これ。これは面白い。これ向きどうだったっけ？これは面白いね。はぁー。モルトしっかり毛糸で貼ってあるんで、もうこのまま撮れるようになってますね。うん。はい、こんな感じです。シオンさんね、今日本一周、歩いて日本一周ですね。してるんですけどね、写真を撮りながらね、日本一周されているということでね、かなりね、22歳だったかな、若者ですが、非常に好感が持てました。でね、今回ね、たくさんのカメラ機材いただき、本当にありがとうございました。ちょっと、これ、リコーフレックスの構造にただただちょっと今驚いています。じっくり見たことなかったんでね、なかなか見る機会ないじゃないですか。これ、ファインダーの開け方が、ファインダーの開け方が難しいというね、二眼レフカメラ、これぜひぜひ使っていこうと思いますね。はい。今日のね、紹介、いただき物の紹介の動画になって、参りました。いかがだったでしょうか。で、ここからはね、いつものね、視聴者様の作品投稿のコーナーになって参ります。作品投稿のコーナー、今日トップバッターはね、初投稿、トーランさんかな、これ。中年オタッキーさん、はじめまして、トーランと申します。以前、クラシックカーフェスティバルで撮影したものです。ミノルタ ALS で撮影。モノクロネガフィルム、ローライレトロ 80S を使用しています。かなりアンダー目で撮影しています。ということで、2枚なんですけどもね、これね、なかなかいい写りですね。ローライ80、レトロ 80S ということで、結構ハイコントラストなんですが、これスキャン環境はどうだったのかな？黒がちょっと締まりがないようにも見えないこともないですが、コントラストはしっかり出てるはずなんですけどね、解像度はバッチリです。特に2枚目はコントラストも高く、解像度も素晴らしいですね。これ、車の方にちょっと目が行ってしまいますけどね、トヨタ 2000GT って今いくらするんだろうな。ずいぶん前にね、4000万円とか聞いたことがありますがね、よだれが出るような車がたくさん、写真ありがとうございます。まだ投稿お願いしますね。次はね、鋼鉄のゆりかごさんですね。こちらも投稿が初めてかな。YouTube いつも拝見してます。モノクロ自家現像の写真を2枚投稿します。ここ最近は希釈現像を好んでいて1プラス2希釈で試してますが、違いがよくわからない。低コントラスト、シャープ化、流浄性で違いがあるようなないような、プラス3、1プラス3ぐらいせんとわかるんですけど、ただなんか気に入ってるんですね。1プラス2希釈現像。現像液も節約できるですし、ということですね。1枚目がニコン F80、AF ニッコル 50mmF1.4、イエローフィルター、ウルトラマックスエクストリーム、10、D76 プラス2希釈。
2枚目がニコ F80、AV ニコル 24mmF2.8、イエローフィルダー、レガシープロ100、D76、1プラス2現像ですね。タイトル忘れました。1枚目は道しるべ、2枚目は語らいということで、適当なタイトルですってことなんですけど、写真なんですが、これね、希釈現像ってことで、間違いなくこれね、粒子がね、はっきり出てますね。結構ね、現像液が下手った時に粒子は出やすいですが、わざと粒子を出すというね、やり方ではね、いいんだと思います。結構これ雰囲気のいい写真になってますね。2枚目ですが、2枚目もやはり粒状感が目立っておりますね。最近はね、特にそうなんですが、T 粒子のフィルムっていうのは粒状感がほとんどないんで、わざとね、その粒状感を出すために、過度に希釈された現像液っていうのもありなのかもしれませんね。はい、鋼鉄のゆりかごさん、ありがとうございます。次はね、ポンポコさんの投稿ですね。おたきさんこんばんは。しばらく使わなかったカメラを引っ張り出してたらレンズにカビが生えてましたので分解清掃して試写してきました。カメラカールツアイスベラ 50mmF2.8 フィルムコダックカラブラス200、1枚目タイトル相棒もクールダウン、2枚目タイトル日差しに感じる秋の気配ということですね。で写真なんですけど、1枚目ね、マイクがもうちょっと手前にあってもよかったんだと思います。もうね、完全に昼下がり、もう夏の暑さを感じる一枚でありますね。で、二枚目なんですけど、これ二枚目がね、いい感じですね。これ SL のね、パレオエクスプレスで、これ秩父鉄道かな、秩父鉄道 SL が走ってるんですけど、私も近所をね、よく通るんですけどね、撮影してみたいなと思うんですがね、小屋の中にね、斜めに差す光がね、非常にいい雰囲気で、撮られてると思います。本部子さん、ありがとうございます。次は、一都市九さんから2枚ですね。1枚目のタイトル、老舗うどん店。2枚目が巨大遊具ということで、カメラは両方ともね、ミノルタ XD。レンズが1枚目が6コール 50mmF1.4。2枚目が6コール 28mmF2.8。どちらもフィルムはケントメアパン100になっておりますね。で、1枚目からいきますが、雰囲気はいいんですがね、もうちょっとね、絞り込んで撮ってもいいと思います。画角をね、余計なものが入ってるように見えます。例えばね、左上のマンションとかはもう切ってね、別にちょっと屋根が切れてもいいんで、うどん店をアップで撮った方が良かったかもしれません。2枚目はこれでいいんだと思います。広角レンズでね、非常に解像度も高い写り、巨大なんでちょっと面白い形の遊具でね、手前、もうちょっとこっち側から撮っても面白かったかもしれませんが、まあ、左側から撮っても良かったかもしれませんが、まあこれでもいいんじゃないかなと思いますね。一都市九さん、ありがとうございます。次がね、ギブソン SG さんからですね。おたっきーさんお疲れ様です。おたっきーさんの動画で見て、富岡工学 XR リケナン 50mmF に買ってしまいました。このレンズ値段が安い割に良い写りですね。とても気に入りました。今回2枚投稿させていただきます。ボディはペンタックススーパー A。1枚目はタイトル、金網の奥の花。レンズは XR リケナン 50mmF2。2枚目はタイトル、水浸しの夏。レンズは SMC ペンタックス M40mmF2.8 パンケーキレンズです。両方とも、フィルムはコダックカラープラス200ですということですね。で、写真なんですけど、1枚目。これね、向こう側にね、フェンスの向こう側にね、ピント合わせてます。この辺はね、もう AF のカメラでは絶対できないゲートということで、自由自在にこの辺がコントロールできるんですね。赤の発色がね、非常にいい感じで映って、前ボケもいい感じですね。で、2枚目なんですけど、これものすごく面白いんですが、もうちょっとアップで寄って撮りたかったな。ちょっと分かりにくい。最初缶詰かなと思ってね、よく見たらね、蚊取り線香がびしゃびしゃに、ね、なってるんですね。これね、雨でも降ったのかな。これね、もっとね、拡大してね、被写体を、ね、強調してもよかったかもしれませんね。ギブソン SG さん、ありがとうございます。これで5名ですね。まあ、次回もまた紹介していきます。ちょっと待ちができておりますが、頑張って紹介していきますので、もうしばらくお待ちください。で、ここからはね、俺のカメラのコーナーになってまいります。俺のカメラのコーナー、今日の俺のカメラはね、ドリームロコモーティブ様の俺のカメラです。
いつも楽しく拝見しております。今回も俺のカメラへの投稿です。オタキさんの動画を見て欲しくなったカメラの一台で、今回はコピーライカ、ゾルキーの動画を見た後に国産のコピーライカを探してヤフオクで入手した日華 3F です。キヤノン 50mmF1.8 付き15,000円でカメラ本体に外観に多少傷があるもののコンディションはバッチリでした。前回はコニカ 3A をタイトル画面に採用していただいたのにディフェンディングならず、今回は部屋の窓から入る自然光でモノクロ撮影してみました。初のライカ系カメラとなりますが、フィルム装填にコツがいるのでテスト用フィルムで練習中です。動画のフレーム撮影に合わせた16対9のバージョンに差し替えて送りますということで、あ、2枚送ってもらってる、16対9に、送ってもらってるんですね。日華 3F なんですがね、僕はレオタックスを持ってますがね、バルナックライカの3F のコピーになるのかな。ニッカは使ったことないですがね、非常にデザインがいいカメラですね。何よりね、これ 50mm の F1.8 キャノンのレンズね、これ、後玉がね、ガリガリに、その、曇る個体が多いんですが、これ大丈夫なんでしょうね。これで1万5000円はかなり安いと思います。いい買い物しましたね。いやー、このカメラのモノクロが非常に似合いますが、このね、周辺に置いてあるものの種類から考えたカラーの方が良かったような気もしますね。はい、ドリームロコモティブさん、ありがとうございます。ここから先はね、教えてオタッキーさんのコーナーになります。教えてオタッキーさんのコーナー、今日はね、ファインさんの教えてオタッキーですね。こんにちは、はじめまして。ライブ楽しく拝見しています。二大メーカー対決も面白そうですが、ロモグラフィーさんとの企画も楽しみにしております。さて質問なのですが、ニコマート FTN ですが、ピント合わせの山がつかみづらいのですが、このカメラはそんなものなのでしょうか。ペンタックスの MZ3 や K5 で SMC ペンタックス M を使っていて、これはピントがスッと合うのでニコマートでは少し戸惑っています。お使いになったと思いますので、感想を聞かせていただいたら幸いです。よろしくお願いします。ということなんですけどね。でね、この時代の F マウントの MF レンズの特性でもあるんでしょうか。ボケボケの写真ではフィルムがもったいないので D40X 買ってピント合わせの練習しています。ちなみにレンズはテフノン HD-MC ズーム3570 F2.5 から 3.5 と、ニッコール HO と 28mm F3.5 です。何卒よろしくお願いします。ということなんですけどね。まずね、ニコマウント FTN とね、ペンタックス MZ3 や K5 というね、これカメラの時代が随分違いますんで、ファインダーの明るさは断然ペンタックスが明るいと思います。MZ3 でももう90年代ぐらいのカメラなんで、ニコマート FTN は60年代のカメラなんで、やはりファインダーは暗いです。さらにですね、レンズがね、テフノン HD-MC ズーム 3570F2.5、3.5 と、ニッコール HO と 28mmF3.5 ということで、比較的暗めのレンズ、しかもテフノンのズームはね、おそらく、まあ、使ったことないんでわからないですけどね、ピントのピークがつかみづらいレンズである可能性があります。というわけでね、F 値が暗い、さらにファインダーが暗いということでピントが合わせにくいんだと思いますね。F1.4 とか F2 のレンズをつけてみて、試してみてください。愕然と変わると思います。ファインダーが暗いのはね、ニコンの場合は F50 とかでも実は暗いんですね。これ80年代ぐらいのカメラなんですが、でもね、F501 はね、なんだっけ、フォーカス精度がついてるんでね、スッとピントを合わせれますけどね。ファインダーの明るさ、暗さ、レンズの明るさ、暗さ、レンズの出来、この辺がおそらく関わってくるんじゃないかな。ペンタックス M はね、どのレンズかわかりませんが、単焦点の明るいレンズで、ペンタックスだと結構ピント合わせやすくなってくると思います。ファインダーもね、新しいものですしね。その辺だと思いますのでね、ちょっと一遍試してみてはいかがでしょうか。明るいニッコールレンズで試してみてはいかがでしょうか。まあ、それでもね、新しい MZ3 とかね、K5 とかにはね、ファインダー的にはかなわないんじゃないかなと思いますね。はい、今日の動画はこんな感じになります。いかがだったでしょうか。で、次なんですが、次こそはね、作例紹介付けのね、ペトリ F2 になっていきます。オリコールね、というレンズがついてて、オリコールなのにオリコーじゃないっていうね、評判もある、
ペトリですがね、結構お利口な写りをしましたんでね、こうご期待ということですね。はい、今日の動画はこんな感じになりました。いかがだったでしょうか。高評価、コメントの方ね、コメント全然返す暇がなくてね、もう集中工事とかもあってね、体調も悪いですしね、ちょっとコメント遅れておりますが、必ずね、全部コメント返していこうと思ってますんで、コメントの方どしどしお願いします。高評価の方はね、いつも言っておりますがね、もうポチッと押すだけなんでね、ぜひコメント、高評価、お願いします。あとチャンネル登録ね、今は普通に増えていっております。5000名を目指してね、頑張っておりますので、またチャンネル登録ね、してない方はぜひチャンネル登録お願いします。はい、今日の動画はこんな感じ。また次の動画でお会いいたしましょう。それではごきげんよう。